どうだ、つながるか。お、つながった。おお。あ、どうですか。上り速度、出てる。OK。ツール側がおかしくなってたみたいです。珍しい。FMLE しかも使えるようになりました。FMLE でやってみたらつながりました。よし。ぬるぬるだ。いかんな、これカーブの出口のとこだから危ないな。よし。うん、これでだいぶ。よし。まあ平日だからってなりますよね。なんかツール側が、映像も遅れてないし、そもそもウェブカメラの、プレビュー画面が動いてませんでした。あ、この上りか。今日の最初の上りは。ああ、これだな、多分。10時半過ぎでやっとここか。20キロ進めたかな、ここまでに。はは、来ますよ。うん、家多いですね。ずっと途切れてないな。ソフト側の問題で再起動したらつながりました。しかも FMLE が珍しく復帰できた。仲間はさっきすれ違ったじゃないですか。あ、この左手の道はどうなんだ。左手の道は、点線道で乗ってないな。つながってないかな。道ないですよね、こっち。ないな。あと、この距離だったら、標高差80の上りとは違うな、これ。やっぱこっち行きます。いや、左のはこれ、地図で見るとどう見ても道がないんで。開く。昼ご飯、まだ、昼はまだですよね。今日の昼はパスタ自炊でまた。あ、止まったか。うめ。水路ってどこですか？レスラーの、そうなんだ。あ、でもすぐ終わりだ。登りすぐそこで終わりですね。次はスープパスタの予定です。でも野外で作ったら暑そうだな。体力はできるだけ疲れないように走ってるからです。これで標高差30ぐらいか。ギアついてます。ギアなしで走ってる桜井さんは今日は、あ、もう今日は弘前に戻ってる頃かな。あ、回線が、質問って何でしたっけ。ふう、電波も見たいですね。風涼しい。
そう、お笑いの人。ペの。二人ですね。アルミノクロス。いや、そんなに、そんな劇的な差はないでしょう。40キロぐらい行ってましたかね。下りの時はまあ、しかも直線下りだったっす。下り坂。カチカチってるの結構前の自転車でもこういうのなってたんですよね。香川さんの話はあなたがそういう別称を使ってるから信用しません。あなた悪意を持ってその人を紹介してませんか？なんか生主さんの迷惑になるようなこなるのを目的として、もう土に入った。他の生主さんの名前出す人いますよね。二人だけ。また登りだけど、次はどうなんだっけ？次は80の登りかな。長距離、まあそうですね。1日5、60キロぐらいだし。いい返し。あ、大して登ってないな。よっ。あ、ほ、絶対煽ってる。この煽ってるがいいさ。れ、道の駅違うか。1年ぶり、お、いらっしゃいませ。この世の、変なの。でもあんまりお土産でかかってないんで、なんか長いコメント売ってるなとしたら、多分それお土産のフィルターにかかって私に聞こえてないです。ふう、で、タリアで、フィルターかかってて、嵐がそんなにいっぱいコメントしてるかどうかわかんない。今日は6、70ぐらいですね。どっちだ？どっちだこれ。左ってこれいけるかな？ 働きってなんだ？ あ、左の道行けるかな。つながってますね。よし。尻屋崎ちょっとまだ分かんないですね。天気と足次第。もう地に止まって尻屋崎行ったら、尻屋崎まで30何キロ往復してくるか、つながってますよね。往復してくるか、あるいは途中まで戻って、六ヶ所村でしたっけ、太平洋側の方に南下するか。そう、自転車違ってます。前のはフレームにクラックひびが入っちゃってダメになってしまいました。ジャンキーもないですね。個人的に、とりあえず私はアンチがいることは知ってますが、
2ちゃんのカメレオンってスレでまた書いてたからな。シヤザキ、馬がいますよね。まああとは人のことを批判するような放送とかで、うん、最初のコメントだってどう考えても悪口言ってるじゃないですか。最終日は新青森駅です。月曜日の18時台のハヤブサに乗って東京に帰ります。こっちの道でよかったな、これは。うんちなのなんとも NG するぞって NG まだしたことないけどな。にちゃんのカメレオンって、いや別にその話はどうでもいいんだ。そのあたり詳しく言わないので。神立ち目ですね、神立ち目。うん、そう、ハヤブサの普通の指定席ですけど、うん、仏ヶ浦は昨日行きましたよ。きつかったです。仏ヶ浦はなかなかにつらかったです。月曜日祭日ですね、確か敬老の日だったと思います。そういう外部バッテリーまだ切れないな。もうそろそろ切れると思うんですけどね。前の自転車はとりあえずほっぽらかしてます。東京まで、18時台に乗って21時台に着きます。3時間前後。これ歩道どころか普通に路上に干してあるな。ん？ NG したありましたっけ。あれ何 NG にしたっけ、覚えてないな。読み上げないようにする NG というか、コメビュー側での NG にしたことありますけどね。こういう振り返り放送って何の意味があるんですかって繰り返し言われ始めたんで、ああこれはあれだなと思って。ん？あ、リンコ袋あります。パーツ、あ、入る。干してますね、干してますね。あ、電波。あ、でそういえば仏ヶ浦の方は放送と録画はできま、あ、録画はやったかな、放送はできませんでした。電波なくて。でもまあ踏んだとしてもそんなに踏んで、もう結局乾かして表面はたいた上で、まあ、出荷したり自宅で使ったりするんでしょうから。現在地はむつ市に入ったところです。下北半島です。青森県の右上の角です。お絨毯なんとか、洗濯物。昨日マグロ刺身食いましたよ。ただこの間旅館で食べたマグロ刺身がめちゃくちゃうまいと思ったんですけど、昨日食べたスーパーの、1000円から半額になってる、足長鉢マグロ刺身、大間マグロの刺身はそんなに近いわかんなかったな。よく食べることがあるマグロの刺身との違いがあんまりよく分からなかった、私ごときでは。卵？ん？今のクリーニング屋さんですか。だって今モンシロ、ちょっとモンキチョウはいなかった、なんか追いかけ回してたような。ファミリーマート。ん？どこの旅館？ああ、どこの旅館かというと、あんまりなんか広めちゃいけないんですけど、ただで泊まらせてもらったりとかなんで、あんまり広めちゃよくないんですよね。必ずしもそういう風にしてもらえるわけではないらしいので。赤身は、あ、本マグロじゃなくて何マグロって書いてありましたっけ。気温 26.9 度、むつ市の、大間崎から右下に向かってるとこです。大間崎から20キロは来たかな。卵、あ、島根、青森、あれ秋田県かな、いや青森か、青森の旅館ですね。ん？ただの旅館、いやそれは、あ、これだ、この上りだ。
ああ、上に車が走ってるの見える。右下。地図での右下ですよ、地図での。キハダでしたっけ？いや、なんかもうちょっと変わった名前の、あまりよく知らない名前だったような。うわー、じりじりもう暑い。そう、ここから今日のクリーニング屋さんですね。海、ちょっと上に登ってからかな。これは標高差80ぐらいなんですけどね。日が、そうですね、18時にはもう日が暮れてます。ああ、やっぱ足疲れてる。思いっきりギア落としていこう。笠張、奥多摩ですか。あ、そうそう、シビマグロとかなんかそういう名前の。おお、トラックが集中した。キャリアはマウンテンバイク用の MT キャンピーっていうのをクロスバイクにつけてます。なのでクリアランスが狭いです。朝食はスープパスタを食べました。作ってリアトス全然問題ないです。うちは厳しいかな。補給船がないとやっぱり生きていけません。コンビニがないだけでも、もう、でもこういうとこ電動じゃなく登ってこそ達成感もありますけどね。オスですか？マグラ。野毛温泉15キロ。野毛温泉を通って、恐れ谷に行きます。筋肉痛はですね、意外とあからさまな筋肉痛の痛みはないんですけど、登りを一生懸命登るとすると足が痛い。筋肉痛の痛みというか、一気に登って痛くなる感じの、パンクはしてないです。なんてやってシュワルベマラソンですから。下り、まだ半分しか登ってない。恐山に温泉あります。何温泉って言ったっけな、恐山温泉か。持つかな。しかも恐山に着いた後、もう一回200の峠、150か、標高差150の峠を登って陸奥市に降りなきゃいけない。県道4号ですかね。マラソンですから大丈夫ですよ。あ、関節は今のところ大丈夫です。まさか関節痛くなることもあるんで。露天風呂、あ、のび太さんありがとうございます。のび太さんってさん付けするだけで自分が静香ちゃんになった気がする。なんかここはまあ車多いですね。本当にいたこで呼び出してもらえるんだったら、誰かな、祖父かな。うん、寝たくない。頭にスラッシュは私に聞こえないような、リスナーの間でだけ話をしたい場合のコメントですね。煙。あ、そうそう、例大祭お盆の時ですよね。車で。
標高50、今日が、あ、そうですかね。いや、きつさで言うと、まだ今日はそんなに、この旅行の中では、きつさ上ではないかな。昨日の、海沿いの、海峡ラインのアップダウンが一番きつかったかもしれない。今なんか猿の看板ありました。お、イモムシ。GPS で M 高度55メートル。これはまだ序の口なんですよね。そう、読み上げられません。あ、ふつふつですね。あ、延長来てない。ちょっとチェックしよう、チェックしよう。カーブの内側危ないので、ちょっと延長チェックします。ふう、風も通って涼しいな。でも、延長来てない。あ、さっきツール立ち上げ直したからか。危ない危ない。あ、やばいな。電波がなくて延長できてないっぽい。移動移動。めっちゃやばいっすね。どうかな、こっちは。わからんね。お、来た。間に合ったらしい。あぶねえ。一応ツール再接続しといて。再接続中。今私にはコメントが聞こえておりません。来ないな。まあいいや、ちょっととりあえず進みます。多分音と映像は途切れ途切れながら言ってると思うので、私は今読み上げが聞こえておりません。ていうかコメントが取れていません。ダメだな。コメント接続はもう少し後でやってみます。ピーク超えたあたりでやってみようかな。で、ここから先は行ってるかどうか分かんないけど一方通行です。配信は、堀内か。この一方通行の状態は、今回 GoPro だけの録画ので走った時間が長かったから結構慣れております。標高60だからもうすぐ。何峠って書いてあるんだこれ。木の部峠までもうすぐ。
あそこか。北見台食堂っていうのがある。暑い。お、走ってきた道が見える。あそこのちょっと沖の方でなんか船からなんか輪っか状に浮きが並んでるのは、あれなんか網をやってんのかな。買える。あ、この仕事やってないな。あれ、終わってない。あとで恐山に登るのは。これの6倍の登りです。日陰が多いといいけどな。ふう、じゃあちょっとそこの日陰でコメントサーバー接続をもう一遍試します。ふう、風が気持ちいい。ツール再起動かな。ちょっとね、 FMLE がもうまとめて落ちてしまうんで、しばらく真っ黒になりますけど、ご了承ください。これコマンド打っても多分打てないか。運営コメント打てるか。FMLE 含めて再起動しますと。かな。じゃあやります。ふう、 GoPro はまだついてるな。風が通る。繋がらない。あ、来た。うん。細焼き。よいしょ。
電波状況は？ダメですね。通常発信の方でやるかな。FMLE だとまた速度がなかったんで、とりあえず通常発信にしました。これで声は少しは途切れなくなると思います。もしもし、もしもし、もしもし、入ってますか？上り60だから声は言ってますよね。じゃあこれでいきます。もしもし。で、今、ピークに着いたんで、これから下りです。下ったところが確か本州最北端の駅じゃなかったかな。もしもし。喉渇く。じゃあ、ちょっと映像は行ってないかもしれないですけど、下ります。ああ、この峠で今風が通って、とても涼しいです。今出ました。今出ましたもんネタも私リアルで聞いたことないですけどね。あ、いや、でも前実家で一遍あったな。寿司屋さんが、まさに今出ましたっていう寿司屋さんがいて、来やしなかったですね。あ、昔の最北端？昔というと、今は？あ、もしかして奥津軽駅ができたらそっちが最北端とかそういうことかな。今これから下りです。下ってます。自宅ですか？ご自宅でいらっしゃいますか？かな、ああいう電話だと。あ、今下ってます。え、今ない？え、駅がないんですか？廃線に、あら。あ、じゃあ私が見たのツーリングマップ古いからか。あら、本当にどんどんなくなってますね。ツーリングマップは10年も前じゃないのに。最北端。あら、さっき幻の駅見たけど今度は廃線か。なくなってますね。もう鉄道は新規にできたりしないんだろうに。下り涼しい。涼しいです。いや、ツーリングマップルはスキャンして iPhone に入れてます。 PDF で。なんか下りは緩いな。坂が緩い。そら、あ、路面電車。新規に開通する。あ、でも確かにこの間、鉄道なくなると困るんですけどね。昼ご飯は、今水さえ手に入れば作れます。どっか水が汲めるところがあれば。で、レタスと重ね送って、ライスセッター。ああ、ここですか。ってことは今はバスなんですかね。お、なんか街が見えてきた。今11年ですか？じゃあ去年。ああ、下北駅。むつ市の駅が下北駅でしたっけ？むつ市駅ってのがあるわけじゃないんですよね。XTR にはしないです。XTR はもうなんかメンテとかで交換するときに大変なことになるんで嫌です。お昼はスープパスタの予定です。スープパスタ。ん？
今2001年1年スープ、昨日はスープパスタじゃなくて炒めパスタだったじゃないですか。カレー乗せてイノシシカレー、何言ってんですか。あと刺身も食ったじゃないですか、料理してないけど。あとは焼きそばですね、作ったことあるのは。うん、輪行ができないですね。あ、お寿司ですよね。ん、消化、消化悪くてもって、なんの。おお、これがもっと駅があった。原子はさ、うん、チャーハンは冷凍チャーハン炒めたことはありますけどね、それも料理とは言い難いな。バタバタ、昨日もカレー温めるの失敗しましたね。でもうまかった。炒めパスタはまたなんかやりたいな、せっかくフライパン持ち歩いてんだから。確かナポリタンとか炒めますよね、あれは。ケチャップかけて、あとベーコンと玉ねぎとピーマンを刻んだやつが入るイメージ。フライパンはフライパン、トランギア、トランギア浜松ラインを行って、この辺りから確か野源温泉経由して恐山に登ります。はい、まあ下りなので車に気をつけながら。うん、普段ご飯完全外食なんですよ。料理、まあ少し肉は前ジンギスカン食いましたよ。ああ、パエリア、あー、それかっこいいな。調味料はほったらかしです。今回のコンソメも多分空気にさらされてる状態で賞味期限切れてたんじゃないかな。でも美味しくいただきました。前ネロさんとハルタさんと一緒の時だったかな、肉を買って夏にキャンプで行ってたら翌日の昼ぐらいに肉がかなり嫌な匂いし始めたんで、それはさすがに捨てましたね。マグロ、マグロも飽き飽きしたな、不手際さで。それはもう料理、暴れ料理。ん、野津屋の牛丼、いや特に醤油はあの小さな袋、あの10袋ぐらい入ったやつかな、のあの醤油、使い切りの醤油を買ってきました。あ、来た来た、醤油買いました。ん、10時。うん、あ、宮地さんいらっしゃいませ。牛丼、期限切れ、まあ期限切れは早々、調味料なんか特に漬けか。ん、公園近くに何が今何の話してたっけ。下ってきた。あ、電波良くなったなら FMA に戻そうかな。今でも40ないぐらいですよね、スピードは。今降りてきたのはカーブも多かったし。ふう、釣り屋浜バス待ち合い所。あ、ぬるぬる下りではあまりペダル漕がないですね。私は下りはスピードは出せません、怖いです。あと下りであのアドレナリンが出るような体質でもないので。結構自転車乗りの中にあの下りスピード出さずにいられない人多いんですよね。あ、ジップロック、コンビニっぽいとこだ。池吉、
シフター、安物感があって、萎えるんですけどって書いてたあれみたいだな。いや、私全然関係ないですね。あ、でも変速の時の滑らかさはやっぱ違う気はするかな。どうかな。なかった。じゃあ鉄道跡地はどこだ。いろいろちょっと考えたんですけどね。ドレナリン、結構知り合いで下りでスピード出しすぎて崖から落ちた人とか車に突っ込みかけた人いますからね。誰がどこに。大だるみ峠からで崖から、まあ崖って3メートルぐらいらしいんですけど、落ちたのは。あれ本当無事でよかったよな。ヘルメット割れてましたから。補給食は確保してないな、そういえば。補給食買っといた方がいいですね。あ、でもカロリーメイトある。カロリーメイ。腕が熱い。冷凍食品、何の、キャンプの話かな。お、パグ。2人はコントロール。コントロール。飛び出しボーイ。いや、確かいくつか見ましたよ。少ないけど。あとですね、今んとこほぼ100%なんですけど、自販機にゴミ箱ついてないよ。ほぼ。また、そうですね。太る。そうなのか。ん？アルファベイっていうのは何ですかね。アルファ米か。あれなんかお高いですよね、結構。あれ、これもう一山越えたら待つか。そう、下りはもったいないです。はあ、もうさっきの600のお茶がなくなる。ああ、ガリガリ君結構欲しいな。さっき、あ、法的に。カモ飲むんだ。なんか、だからっていうことになるんですかね。さてと、そう、車で私はそうかなと、それが一番可能性高いかなと思いました。にしてもなぁ、なんかなぁ。大畑、あ、この先ですか。その大畑線の終着駅だったとこですね。あだだだだだ。暑いです。八木温泉まで10キロか。海の色きれい。でもなんかあそこにあるのは、ピュッ、浜名湖ラインを通ってきたんじゃなかったかな、今まで。ここから先は内陸に向かいます。家庭ゴミ、それもあるでしょうね。おかげで本来の利用者が不便を被る。紺碧、なんかそんな感じですね。海に、あ、浜が白い。あれ、クレ何してるんでしょうかね。そう、直でやげんで、で、恐れ山登って。あ、31度、マジっすか。信号まっすぐ。油田か。
前半のそうですね。疲れでいうと、もしかしたら大雨の中の方が疲れは少なかったかもしれない。まあ、あの時は上り下りあんまなかったし。あとあの体温が雨でずっと打たれ続けてるんで、涼しかったですからね。ん？防波堤。ガリガリ君、え、マジで。お昼はなんか公園みたいなところがあるといいなと思うんですよね。公園があって、水が入手できるところ。まあ、水はどっか別のところで持ってきてもいいんですけど。ここは。ガリガリトスの話がマジだったら、私はちょっとこれから先、まっすぐに走るんじゃないんで難しいと思います。今ここで分かるんだったらいいんですけどね。ん？いった。深浦の S 章、なんだろう、 S 章深浦の、津の池、あ、中央公園。どうだろう、街中の公園だったらちょっと火使うと問題かもしれないですね。どういうところかな。イカの町大畑。ああ、S 層。そうそう。ここにも公園ありますね。あ、これか、今。大畑中央公園っての。もう11時24分か。止まったとこですね。大きい公園で、ここはどうかな。ちて。寒いくらいです、本当です。今昼飯食うのは今日7時半に食ったから、まあ十分今食ってもおかしくないよな。じゃあここでちょっと火使える場所がありそうだったら、水はあるでしょうからね、多分。自転車。昼寝か。昼寝してたらちょっと遅くなるかな。浜辺で。か。32度。まあでも真夏に走ってたわけなんで、このぐらい十分耐えられます。全然なんか暑さで頭痛くなるような状況じゃないし。水はまあトイレとかあと水飲み場は多分あると思うんで、多分。あれ、上のあれ学校か。なんかグラウンドみたいですね。これ学校の中じゃないよな。公園って書いてありましたよね。あとは日陰。あ、地下水。ベンチプラス、あ、あそこに日陰あるな。これは中央公園。時間帯は、まあでも真夏じゃないですからね。このぐらいの気温は。あ、あった、水。これ上学校じゃないですかね。ちょっとこの地図だと見えないけど。キャンプ2。あ、この水生きてるかな、どうかな。ちょっと。よいしょ。よいしょ。どうかな。生きてるかどうかがかなり怪しいな。オッケー。オッケー。水ねー。
そこに日陰とベンチがあるんで。オッケー。トイレの水はあるかどうか見てこよう。もう歩くのめんどくさいから自転車で。プール。あ、じゃあ学校だな。よいしょ。トイレの水って言い方よくないですね。手を洗う場所の水。まあ飲めないって書いてなければ多分大丈夫だと思います。まあ多少飲めなくたって死にはしない。トイレだってまあ普通の水道ですからね。トイレだけわざわざ別の、きれいじゃない水を流したりするっていうのは。はあ、このトイレは大会または団体の利用があるときに開放しています。平日は定休場横プール棟玄関のトイレをご利用ください。野球場の向こうかに水があるらしい。行ってこよう。あ、学校じゃなくてこれ球場ですね。トイレ休業 みたいです。なんて答え。止まってますね。雨水利用、あ、雨水。まあ、飲めないって書いてあるでしょう、その場合は多分。中水。どこ？あっちの方か？ありえそうですね。この上になんか駐車場と施設がある。中水って何ですか？中水。浄水下水の間のことかな。ですよね。外に。こういうのは誰もいませんでした。水まきか。あ、きれいじゃなかった。どれだ。人いないですね。朝比奈丘プール。あ、処理した。何を処理したって言われたかね。星1。昼飯は外で自炊するときだけ放送してます。あ、あった。ガリクリ君だけで。あ、本当に来ていただけるんだったらガリクリ君で十分でございます。ちょっとこれ電波多分届かないな。じゃあヘルメットの位置を組んでいきます。
水確保。プール、あ、なんかプール工事中だけど使えるみたいなこと書いてありましたね。水確保。トイレ。一応少し飲んでみたんですけど、変な匂いとか何もなかったです。少しカルキっぽい感じがするんで、まあ水道水で間違いないと思います。うん、琵琶湖やった。あ、なんか、あ、プールの、いや、なんか受付があるだけで周り何もなかったんで、よっとっと、さて昼飯作るか。今11時半だから12時、できれば12時ぐらい出たいとこだけど、最高。あ、飲まないで。そうですよね、本当ですよ。あのトイレの水がなんか排泄物と直接つながってるわけじゃないですから。ガスで、そうですね。ん？目安。うん。ふと、もうグラグラさせますよ。暑いです。暑いです。ガスボンベはたっぷりあります。当たれてるでしょうね。さてと、通報クリア？あ、中か。クリア、クリアだっけ？中の訓読みは。32度。あっちから行けるかな？あの、対角線上にあるあの、藤棚みたいなところ。あ、繋がってないか。ここから行けるか。飲めない。普通そうですよね。そこ、たくましい女子の子、女子の子、よいしょと。今日はむつ市で民宿というか B&B の、 あの素泊まり朝食付きのところがあるんで、ああ、これいいな、これバッチリですね。さて、自炊道具出すのがまた一苦労。トイレで、うん、食事後、あ、そんな体力は残ってない。あ、よし、さてでございます。これ食材はこれと、1日まあ5、60キロが多いですね。よいしょ、今の実績は60、70キロぐらい。これとこれといいですよね。シネタイムは、そう、バッチリ日陰で、もうちょっと風が来ればいいんですけど、まあ風がない方が調理はしやすいですね。よし、あ、そうだ、と橋切るね。よいしょ、うん、だいぶカメラでしまった、悪行が。はちゃめちゃ。よし、じゃあ、そうだ、確かここに挟んどいた、あった。今回新しく導入した100均のグッズ、100均グッズ、これはですね、なんかこういう調理するものの下とかに敷いて滑り止めとか、あと汚れ防止とかに使うらしいです。なんかビロンビロンしたもの、ビロンビロンシート。さて、じゃあカメラ置きましょう。
じゃあ、ですね、FMLA しますかね、ついでに。じゃあ、ちょっとお待ちを。そうそう、シリコンパッド。ちょっと待ってくださいね。そう、滑り止めのやつ。昨日使うの忘れてた。ああ、ダメだ。FMD 繋がらなくなってる。ダメです。今これ言ってますか？ダメです。FMLE が使えなくなってる、また。だけど通常配信できます。通常配信です。あ、これかか？ありだ。じゃ PC から読み上げとくかな。そう、プライマリーで。じゃ読み上げ先を PC 本体に変えて。音量上げて、で、あと私の声も離れるんで音量上げときます。周りの雑音が少し大きくなります。このぐらいの声になります。これでいいかな。最高。これで映像入ってますかね。蚊がいるかと思ったらアリでした。足元になんか。じゃあもうこれでさっと作って食べます。どうぞ。割と太めが好き。なんか早速アリが来てる。シートの上に早速アリが来てる。アリアリアリで、よし、DV。 いる時間は確か7分。ごま油うまいっすよね。あるいは蟻酸が酸っぱいからダメだ。7分。1.6ミリメートル。イエス、1.6メートル。さすが。さすがパスタマスター。さすがパスタマスター。よし、アリデンテ。もうアリが、アリが。これはアタフタしなくて済みますよ。塩は入れません。ボンベ3本買いましたね。あれは霞町の手前で買ったんだったかな。危ない、そうですか。塩でもこれスープパスタにしちゃうんで、今コンソメ入れました。アリは貴重なタンパク源。
払え、塩入れるのは日本人だけ。コンソメ味、どこのメーカーのコンロなの？どこのメーカー？あの、岩谷プリムス。ジュニアバーナー。コンソメのコストはプロパンとあんまり変わらない記憶が。コンソメパンチ。その時のボンベではないよね。日本人だけだからなんだよ。具はこれ、具は半額になっていた78円のレタスだから39円のレタスと、あとポークビッツ198円、それを半分ずつ使っているので、1食分の具が120円分ぐらい。具ブラン更新すると楽減るね。トマトがないだと。トマトないんですよ。安定の岩田に払えた。半額ダブル。まあ、とりあえず湯が沸くの待ちますか。水道ある？ポポポポ。水道はさっき水道で水もらってきました。クーラーに入ってたの？半額の半額。ん？何入ってた？経済的。経済的。この後、あ、本当だ、線路ないな。今 iPhone で地図見てますけど、線路ないですね。ポークビッツ足りなかったら俺の分けますね。ポークビッツ賞味期限切れてる。丈夫なコンロだな。とりあえずアリを誘い込んで香ばしく炒めよう。アリ、私は可愛いアライブーマ。アリ、あ、アリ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 、生活。ボンベのガスは大丈夫？ボンベのガスはまだバリバリあります。まだ今日2回目だから使うの。よっと、ガスはこれ全然なくならないですよ。でも急になくなることもあってびっくりします。うん、あ、そう、新しいボンベです。100均で買ってきました。1本100円で1ヶ月持つ。1ヶ月ぐらい、うん、いけそうですね。でも油断してると本当に切れてしまって大変なことになります。でも駅の目の前に前田ストアっていうスーパーがあるから。前田ストア、あ、こっちにも前田ストアが。皆さんはいろいろと使えるぜ。この時期は気温が高いから最後まで使い切れる。1時間くらい出るかも。賞味期限はうまく食える時間です。腐っても食う。うまく、そう、賞味と消費がありますよね。使えるんだ。アリに舌を噛ませる原画みたい。あ、さっき瓦ってくればよかったな。ボンベガスって爆発しやすいから気をつけて。ちょっと今のうち変わらときます。ロボさんはポークビッツじゃなくてウインナーだよね。消費期限じゃなきゃ OK。 ツナ缶は一度開けたら全部食わないと持ち歩けないからな。パスタのプロテインだけ。いちゃった。これベンチを洗うと臭いが消えてアリが来ない。アリーマです。他にも水場はないのか？ロボさんはフランクフルトだよ。放送終了しているかと思ったら頑張ってるね。アリキックで一周してる。お昼飯じゃ。沸騰したお湯の火をやめるとアリがうだっていた時の絶望感。ツナ缶開けたら夜は人をしてご飯に混ぜて食う。ワイルドだぜ。女の子じゃないのか？足湯で洗えばよかったのに。足湯洗えないです。887あるある。わら、船虫が茹で上がってるよりアリの方がマシ。俺は皮付きです。部活帰りの女子高生との遭遇フラグ。アリよけチョーク。まだ湧かないな。湧かないな。女の子だった。ごめん。アリ入っても。コンソメなくなりました。うん、風に、いや、風には全然強くないです。米びつにシバンムシが湧いてた。絶望した。ダンゴムシまでなら余裕で食べるロボさん。ダンゴムシも美味しくなさそうだな。怪我をだっていた時の絶望感。俺
では冷麺作る予定。隠し味にあり入れる。本当にありがとうございます。茹でれば多少ならいける。あ、船主は本格風だから食えるぞ。お、出たがりか。突然デコピター。デコキターにわたって指輪が登録されました。ありがとうございます。キターデコキター。チバムシってコクトムシのことかな。この時期はカメムシが大変なんだよ。キターキター。いただきます。どこのコンロですか。こんなところでありがとう。こんなところでガリガリ食べられるとは。ありがとうございます。写真であるかな。おー、ガリガリ君の人か。おー、いい。デコキャー、写真で飯が食べてきた。ガリガリちゃんきた。このちゃん、お父さんまで行くの？これからの頑張って登ろうと思って。いいんじゃないですか。まあでも、このところに恐れ山級の2つ超えてきてるんで、昨日おととい。なんか登ることは多分できると思います。そうだな、ガリガリ君だ。ありがとうございます。ガリガリ君だ。ガリタイミング考えよう。デコシャ、笑わら、食後に持ってこや。なぜこのタイミング。食後に、難しいこと言うな。笑、500万円になります。おー、名刺名刺、ガリガリありがたや。お水も欲しかったね。贅沢だな、ガリガリ。ポタージュ味じゃないのか。欲は追いついたな。笑、持ちじゃなくてよかった。加速するごめん。食後に持ってこい、笑わら。あ、じゃあ、お礼に食べたくて、笑わら。昼休憩で来てくれたのかな。ガリガリ君来たー。おい、そうだだお、名刺、動物の人は優しいな。おつデコ、いいね、夜のお金は何系。ガリガリ君、飯の前にガリガリ君、わら、タイミング、わら、のぼさん君在、写真は、ガリガリ、やまびこ、ガリガリ君、タイミング、わらわら、タイミング、わらありがたいわな、わらわら、青森はデザートが先なのかも、わら、お前ら、わら、ガリガリのりやき、ガリガリのりやき、シュウマなんだから名刺なんでしょ、顔出しはなしか、ガリガリの君、今後食べないのかよ、ガリガリ君も一緒に食べよう。差し入れないの。わら、ガリガリ、コメント、わら、ガリガリ、急ぎガリガリ、食い終わるまで横で待ってればよかったんだよ。青森は芋が主食です。ガリガリ祭りじゃ、ガリガリ、上位で、最高。名刺は、ガリガリがメインでパスタはデザートです。家で見てます。わら、飯の前はきつい。わら、ガリ、ガリガリ、ありがとう。水だよ、水、わら、家で見るのかよ、わらわら。ガリガリ、美味しい体調です。ガリガリ、君、ガリガリペダル、沸騰してるぞ。大将、ガリ、ちょ、遅めなんだから、水は入れてください。ガリガリでガリガリ、放送見てたのかな、椅子。おーよー、荒取り過ぎ。あ、まだ沸騰してなかった。ガリガリうまい。うん。このガリガリホロホロなんですよ今。ベストガリガリ。うん。ガリガリ君は群馬の赤城、群馬の方じゃなかったですかね。アリが、あ、そう、食材の中にアリが入るのがちょっと怖いんですよね。あとヘルメットも今結構アリがたかってます。うん。あ、そう、もう帰られました。熱い熱いよ。埼玉でしたっけ。赤木乳業。ガリガリでアクティブ75。パソコンの中でガリガリという虫がいます。お返しは、やっぱりガリガリ君だお。ガルル、ガリガリの工場は埼玉。ガリガリ君は赤木。そしてさりげなく去っていくデコシャ。いい人だ。わら、群馬の赤木。お前は、とりあえず火を埋めて、ガリガリ、まあ、食べてしまいます。ここはコンポタージュ持ってこいよ、わらわら。コンポタージュ、うん。お前のデザート最高だな。ガリガリ君帰るのはやい、わら。今年最高だ。私はガリガリソーダ派だな。そう、あの家でゆっくり見られるって家、家かな。うん。あ、写真撮ってない。写真撮ってなかった。うん。ガリガリはこういう暑い時に、このちょっと溶けかけの柔らかいガリガリを口の中でさっと溶かすのがめちゃくちゃうまいです。あとパンと補給食としてパンとあと水ボトル2つもらいました。うん。救助。そう、最近なんか酒あんま取らなくなっちゃった。本当だ。深谷した。うん。
ロボさんのガリガリ君の食べ方、なかなか気の利いたリアデコじゃな。名刺渡した、うん、いい人だな。ガリガリ君の名刺一応渡しました。あ、待ってくださいって言って。もう名刺作っておけよ。真夏はガリガリ君で生き返る。名刺作って置いたんですよ。ヘビーリスナーだろ。お水ももらったの。うん、やったね。ガリガリのり焼きガリガリガリ。市場に赤木ガリガリ君ソーダ ×31 個冷凍が登録されましいかやく、うん、今年のベストガリガリコンポタもうまかったけど、あ、ガリガリ君の歌歌ってよ。ありありくん、ガリガリくん、アクエリアス味開発まだかな。わら、ありがとや。はずれはずれ、ゆっくりがようやく落ち着いてきた、うん、赤木乳業は深谷市です。リスナーはずれ、ヘビーリスナーです。タイガーマスクみたいな人だった。タイガーマスク、マスクした人だったんですけどね。あの放送には映ってこない感じだったので。じゃあポークビーツ、ポークビーツ。あ、水のタイミングが確かに惜しかったな。え、もう来られました。ありがとうございました。ガリガリ美味しかったです。あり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 、前撮りましたね。天井を仕事後にデコするとか言ってたやつもガリガリ持ってこいよ。天井初見、おめサイズスター。あ、スペンさんいらっしゃいませ。ポークビッツサイズ、コンポタは美味しくなかった。ごちそうさまでした。ポークビッツ、俺も今からガリガリ持っていくね。スパゲティハードルを上げるなよ。半分に折って入れます。長すぎるので鍋が小さいので折って入れます。ガリアリ君、クッキングロボ再開です。食前ガリガリ終了。本当ありがとうございます。ありありくん、これで補給食も気にせず登れます。ガリガリ君持っていこう。ロボさん欲しいものを用意。あ、そうだ、あと水を。天井オッツ、そしてリアデコオッツです。ガリガリ君どこから来たのかな。吉川くん、青りんご味頼むよ。わら、日本人ならそば食えや。アイスの棒も茹でよう。アイスの棒、3216。隠し味として。わら、おるのは邪道なんだがしょうがない。邪道なんですか。食べ物配信は盛り上がるな。で、今コンソメ2個とあのポークビッツで出汁を取って。日野翔平もガリガリ気に食ってうまいってた。あ、うまいって言ってた。青りんごバーうまかったな。あー、青りんごバーもいいな。ロボさんが下痢するまでガリガリ気にを持っているオフ。下痢するまで。それだけで足りる。ん、これだけで。パスタはですね、1人前よりほんの少し多いぐらい入れました。なかなか疲れきらないな。もうこのままでいいか。で、パスタはもうちょいで茹で上がるあたりで、このレタスをちぎって入れます。ライバルだ。ふぅ。お水とパン見せて、うん、わら、パスタがあればパルメザンチーズだけでうまいよな。日野翔平もこの配信たまに見てるらしいですよ。たまに見てるらしいです。ほんとかよ。日野のおっさんは女子中学生がガリガリくれたけどな。わら、でも自転車歴はロボさんのが長いと思う。私十何年乗っててこの状態ですけどね。あ、そう、トマトはないです。じゃあ出来上がった瞬間だけあのカメラ近づけますから。ワイルドな画だな。ですかね。グツグツ言ってるな。わら、具なし。あ、聞こえます。あ、具はポークビッツとあとレタスをちぎって入れます。曇りそう。今欲しいアウトドアグッズある。欲しいアウトドアグッズはロボさんも中学生だいたい買っちゃいましたね。あの、あとはもう自転車に積む前提だから重くなるからあんまりたくさん買っても持っていけないんですよ。あとは何かあるかな。マウンテンより疲れは少ない。マウンテンより、いや、違いはあんまないです。私にとってはほとんど同じですね。それかもしかしたら楽になってるのかもしれないけど。クッカーはいつクラック入りますか。
くか、暗く入るのかな。物力なんてない。レトルトのパスタソース持ち歩けばいいのに。パスタソース、ああ、あのふりかけ、あの、ま、なんだっけ、マゼリッチだったかな、なんかその混ぜるやつは持ってきてます。まだ使ってないけど、パスタあと1食分は足りないぐらいかな。ちょっと少ないか。まあパスタ残りはあのふりかけ状のやつで食べようかと。あ、何ですかって。フロントショックはそうですね、なくても今のところ大丈夫です。ただひどい打倒だったらやっぱりいいと思いますね。お尻のクラック、あ、やっぱこの水の 400cc ぐらいの分量にコンソメ2個は多いな。リュックショットかなり疲れると思います。まあそれも自由ですけどね。ビンディングしてるの？ビンディングしてます。まだかなり硬いな。良いなと思える時、いい景色を上から眺める時と、あとは宿なりテントの中なりで自分がこんなとこで寝てるっていう感じが好きですね。もちろんと。こちらも12時ですね。青森今、トーツいただいたばっかりじゃないですか。何をおっしゃるやら。よし、そろそろ行きます。これレタス。シン。ん？ガリガリ君はなんて。よいしょ。わあ。そう、バッテリーまだ持ってますね。なんで？これ本体のバッテリーまだ消費してませんよね。なんでこんな持ってんだ。おかしいな。まあこの後それじゃ登るところは放送しないので。きちんとではないんですけどね、聞き逃しが多いですが。あ、もう家から近いですね。ポークビッツ。バッテリーは何をするのか。セブンイレブンは、うん、お疲れ様です。ありがとうございました。ものすごく焼けたね。うん、もうちょいだな。もうちょい。 iPhone5 買うんですか。 iPhone5 はまだ。デコナイスでした。デコさん、できればお水を届けて。お水は届いてます。 500cc の水を 2本いただいてます。サイバーサイクリストも愛車に選んだ加盟カラク。あ、そう、最初に選んだあれですよね。私がいつあのカメレオンにしたから、あの荷物が濡れなかったなんて言ったんだ。食後も
もガリガリデコで OK。 うまそう、うん、デコショーは生主。ゴルフ焼けって言われない？平日の昼間から顔を見れる人って、デコさんガリガリタイミング。最近自分からいつも言ってるんですよ、これいつもゴルフ焼けって言われるんですよねって。ビルディングの中から見てるぜ。今デコ向きです。ネタ的にはナイスタイミングです。アウの iPhone 5はデザリング対応だそうですよ。デコモノさん機械から足りないものをさりげなくアピールしよう。デコさん、お持ちがあればなおか。髪切った？青森はローソンとサークル系髪は少し前に僕だからセブン参入してもいかやく、うん、デコさん、おいガリガリでお願いします。アルデンテ、カメレオンテさんなら荷物も濡れないのか。アルデンテ、すれば食後のオーママ風呂が欲しいの？アルデンテ、このコショは2リットルの水をお願いします。わらわら、無料で自転車使ってくださいって会社から連絡ありませんか？お水とパンをチョイスするなんて。アルデンテ、わかってる人だね。888、食後のガリガリ期待してます。おいロースとビーフでもいいです。わら、888、カメレオンテ、アルデンテ、アルデンテ、股間、わら、カラスが鳴いてるね。開脚、アルデンテうるさい、わら、デコさん今すぐパスタ送る。今いただいた水と一緒にいただきます。大事なことなのでカメラ近づけて。股間強調サービスショット。あ、カメラできたのかな。電柱間乗りスープパス高いな。いい、アルデンテ、アルデンテ、なんやてセクシーポーズ。コンソメ味ですか？アルデンテはコンソメ味です。この丸いシェフに教えてもらった。ドルデンテはい。石原さとみの股間隠しのコップくらい憎らしいペットボトル。これクリスタルガイザーさんや。ちょっとピント合わないかもしれないですけど。アルデンテ、ワイルドだぜ。こんなんです。お尻についてたアリが落ちた。アリが。見えますかね。ラーメンみたい。ラーメンみたい。ポークビッツ。これで足りるでしょう。アリが想像できない。アルデンテ。これが意外とうまかったです。今朝食ったら。よいしょ。うん、このようですね。ハチ、ちょっとまた開いたらあれみたいだからこっちで食うか。じゃあいただきます。あ、読み上げが死んだ。読み上げ死んだ。よし。今日のはうまそうだ。うろう、ダンボールハウスと共にたの食べてた。あれって何？わら、いただけます。スープパスタですね。アリを吸い潰して入れようよ。踏むれ試してみよう。死んだー。踏むれさっきダメだったんですよ。お前らのせいで死んだ。カップ麺の麺がスパのよう。ロボ酸化でスープパスタ。うん。ガリガリ連呼しすぎだな。あ、バッチリ。今日の言うてくだバッチリ。うん、やはり水がいいんだな。水が B アリさん今だぞ D、うん、セクシーだぜ。スープパスタと思ったらそうめんだった。そうめんだった。足を組んで食べるなんて行儀悪いぞ。行儀悪いそうですか。 B 足組んでかっこいいな。ユンさんと確かに人いないですね。さっきあの卒者さんが走ってきた時にはあ、ジョギングしてる人かなと一瞬思いました。今日の料理は何点でございましょう。今日の料理は 80点ぐらい上げてもいいんじゃないでしょうか。ん？子孫繁栄のために嫁はいります。うん、あげましょう。うん、ちょっとこの熱いスープがあるんで食べ終わるには、ちょっと時間かかります。ジムスナイパー
絶滅危惧種？あ、テレビ局間違えられましたね、この間。どこで間違えられたんだったかな。うん。うん。お水ありがたいね。レタスの芯、水ありがたいです。汎用性が高い水は。中国産だから怖いしな。小さい女の子にお兄ちゃんと間違えられた嬉しい出来事もあったよ。いからく、あ、お兄ちゃんって言われたことありましたね。なんてできた子だろうって思いました。六ヶ所村まで行けるかどうかちょっとわかんないです。今日は少なくとも今日はむつ市に泊まるつもりです。ウェブカメ使うテレビ局ってどれだけ低予算、空気も良さそうだな。ん、何が良さそう。うん。レタスじゃなくてキャベツ。うん。どちらかというとキャベツ入れた方がパリパリ感美味しいんですけどね。トワダコは無理ですかね。うん。トワダコちょっと今回無理っぽいですね。ムツムネミツ。うん。イモジコとかの中継にウェブカメ使ってたりするよ。また奥入瀬経由行けないのか。そう、奥入瀬とはどこは次回使わかないですけど。夜は何がなかった。青森名物は何か食いました。陸の奥と書いてムツと呼ばれる大間マグロ、イカ刺し、イカ焼き、ウニも食べたし、あと青森にリンゴストレートジュース、おいらせは次回の東北になります。おいらせは次回ですね。ふくらはぎ筋肉痛にならない、筋肉痛に今ある程度なってるのかもしれないですけど、あからさまなあの筋肉痛にはなってないですね。よくわかんないですよ。あの筋肉痛というか、登るとこの辺りが痛い。リンゴストレートうまいよな。うまいか。うん、ストレート。来年どこ行くの。うん、来年まだ考えてないです。直前まで考えないです。いつもロボさん太ったんじゃなくて筋肉ついたっぽい。筋肉いや、最近はまあ頻繁には走ってないです。ウエストはいくつですか？じゃあ買ってきて。ウエスト結構あると思いますよ。測ってないけど。2週に1回ぐらい。そうですね、九州は実家に帰り、この旅終わったらしばらく年2回以上帰ってるんで。うん、明らかに太くなってる。若い頃とそんなに体型変わってなさそう。最近腹がちょっとダボってきましたね。ダボついてきましたね。腹周りがなんかあまり。明日から3連休ですよね。来年どっか考えてないです。あんまり計画は前には立ててないですよ、いつも。たくましくなってるね。生きる意味を探してるんやね。ん？うん。むしろ若い時よりパワーはついてるんじゃない？高校生時とかよりは。腹がダブついてきましたか。必要中の俺にとって3年中は心休まる。腹がちょっと、過剰供給組、過剰、供給過剰気味です。
りに哲学を感じますか？うん、哲学、いや、あんまり考えてないですね、そういうのは。単純に知らないとこ走るのが面白いです。見て回るのが。ベトナム珍道中も面白いかもな。ベトナムか、食べ物安そうですよね。ヨーロッパで走ろうよ。ヨーロッパリベンジ。リベンジって私は行ったことないですけどね。自分は見つかった。ロボさんにはわかると思うけど、50の気持ちすごいわかる。笑いからく。なんか白いちっちゃい雲が。あり。あり。やっぱり。しましたか？ん？どこを制覇？大体あの最初の方の言葉聞き逃しますね。セアカゴ系じゃないな。雲。腰の白いのはカメラの入れ物ですか？あ、それカメラの入れ物です。デジカメです。アリを払うときにアリデベルチって言ってみたらかっこいいよ。いからく。アリ、あのその分。そこのとこは読んでないんですよね。どうしたっけ？昼寝は無理そうだね。わらわら。ダイヤモンドのとこまでしか見てない。うん。昼寝やってたらちょっと時間が。グンダーニョがセクシー。茶を読まない男の人って。ん？茶を読まない？ハスに、なんか真正面向くとあんまり、また白い小さい雲が。食後のガリガリ君もいいよね、ね、ね。うん。今日の宿は決めましたか？今日の宿は B&B の宿を、あ、今電話しとこうかな。でも、恐れ山越えていけるかどうかが実は、まあ、B&B だったらキャンセル代あったとしても、夕食代含まないから出したことないですよね。電話しとくか。なんか陽七陽八とか言ってるのは時事ネタですかね。分かってないです。もみじまんじゅう来たー。バッテリー持つね。バッテリーまだ切れませんね。初見の写真は僕のばあちゃんの絵がある。わら、すごいね。電話持ってるんだ。どこに？もみじまんじゅうが夕食。ガラ好きでしょ。ビート陽七か。ビート陽七。そうやって塩分取らなくちゃね。あ、塩分だいぶ取りましたよ。皿洗い完了。来る。島田洋七知らない？もみじまんじゅう。島田洋七は、ビートたけしとか。漫才ブームを知らないロボさん。ビートたけしとセットの人だっけ？
島田洋七の一発ギャグがもみじまんじゅう。おっさん、米多いな。漫才ブームすごかったぞ。ロボ三世代はみんな知ってる。さんまの名探偵。さんまの名探偵。テレビ見なかったやつが勝ち組、俺負け組。漫才ブーム知らんけど、屋敷よは知ってる。結構うっぱも多そう。昔話はせめて、ミニ四駆にして。だっこちゃん人形ブームもみんな知ってる。カニカニどこかに。手際がいいな。手際そうかな。こんなゲームにマジになっちゃってどうすんの。めちゃめちゃインディアで、フラフープ知ってる俺は勝ち組。わら、なんかおっさんばかりか。松木よは知ってる。松本清。ミニオンクはロボさんの子供世代だろ。わら、ん、おっさんじゃなくておじいさんが多いよここは。どいつ見たらあんたバカになるで、うん、おっさんは夏屋好きです。お昼だ、待ってました。ガリガリ君のおさんだらけになってない。待ってました、遅い。松木代社長は元松戸市長。ビックリマン以降の話にして、運慶米もおっさん、雨降る深海地は真剣に歌ったよね。伝説のおっさん、アダルトコーナーで後輩に出くわした時の気まずさ。洗った、おっさんは脳が溶けてる。またストレッチ。わしゃ78歳で、ま、た雨の深海地か。ロボさんはミニ四駆じゃなくてアバンテとカバンキッシュのラジコイカヤク。ガムラツイスト。ビックリマンは30代前半世代。定年後のおっさんが多いね。ガリガリ君はまだ。ロボさんはアバンテよりエンペラー派だったよ。画面の下の方で回ってる棒状の物体はなんだ。回ってる、あ、これ。さというか、なんというか。雲の糸で。ビックリマン。デザートはよ、アリババがデビルホールに吸い込まれるのを見て泣いたよね。俺は虫キング世代だ。初心者はグラスホッパー。ロボさんと同じ年代が今見てるとしたら、目がいいな、うん、おじいちゃんさっき食べたでしょ。俺はピコタン世代、ミクロマン世代でもある。お、オラーまだ50歳のドトニートだよ。ギョンシー知ってる人どれくらいいる。ああ、わら、蜘蛛の糸に引っかかってたのか。わら、今日睦島で行けるの。ヘビかと思った。睦島で行きたいんですけど、ね、しかしロボさんがビアンキ乗ることになるとは。アラハンドレッド。恐れ山は何時頃行くの。むつし、ここから何キロ。 4C 知ってます。ロボさんの世代は 1.5 リットルの銀行らがあったはず。中級者はホーネット。 4C ってもう全然人気ないよな。ジャッキーチェンと同じ時からく。点々の劣化は目も当てられなかった。点々点々可愛かったね。グラスホッパーなんて懐かしいな。ワイルドウィリスとか覚えてるかい。火薬ギャロップマーク2の車体が重くて重くて。 4C は今の10代20代も知ってる。上級者はホットショット。俺も仕事ない自営業で50歳。師匠、俺と一緒に死んでください。スイカ頭バラバラ。テニスホッパーなら知ってる。飛ぶ鳥跡を濁す人が多すぎるね。俺の頃は 200ml のコーラあったぞ。デニス・ポッペイ。カーボンフォーク。なんか荷物がスリムだな。毎回なんか入れなくなるんですよ。ホットショットはオンロード遅くなかったか。ホットショットが出た時の衝撃はすごかった。ハイパーダッシュモーターがなんだって。タブクリアってのがあった時代もあった。今昼飯準備中。昔はペットボトルなかったから瓶ジュースだったよね。今井のロボダッチ。ネクターってあったね。
恐れ山での塾もいいね。プロはエンジンカーだろ。デニス、ホッパーはスピードの犯人駅が印象的。個人的にはトレクにして欲しかったわ。わら。タブクリアなつい？わらわら。瓶は回収して再利用。タミヤークか。ネクターお酒も今あるね。ロボコップは見たな。こえ？瓶、コンビニとか酒屋に返したら30円もらえたな。みんなの歌で幼女の裸を平気で放送してたよね。あの頃のと比べたら現代の横文字は別次元の性能だぞ。ボールベアリングを買うのに苦労した。マブチモーターってまだあるだろうか。チェリオの瓶を売ってビックリマンを買う生活。一緒にお昼寝しようよ。ボールベアリングはグリスを洗い流す。ルマンっていうモーターがあったよね。全チューン手に入れた時はヤバかった。パジャマでお邪魔。アラブルおっさんたち。いやトレックよりコーダブルームにして欲しかった。ミニ四駆のモーター改造してたね。カイコアクか。ビックリマンのお菓子は食べずにブーメランにして遊んだ。ミニ四駆とラジコンの区別がつかない。12V 電池を舐めてしびれたよな。マブチはまだあるよ。マブチは産業用モーターで頑張ってない？マブチモーターの会長が遺産餌に若い嫁募集してたっけ？マブチ540で十分です。お前らはお母さんと一緒のキャラ派どの時代だ？ 30 分延長しました。最近の自転車よりパスハンターをオーダーして欲しかった。俺の頃はチェリオの交換で500円当たったぞ。電池舐めたな。めっちゃ辛かった。マニアックすぎなんですけど、煙突。さすがにバンバンボールは知らんやろ。ジャジャマル、ピッコロ、グリス、シーフィックリマンのお菓子をもらいまくってた。もちろんジャジャマル、ピッコロ、ポロリだ。マブチのブラックモーター買った。でもトレクのカーボン余裕、わら、経路確認 OK？ バッテリー残量が 90% 以下になりました。昼寝しないのかしら。切れたー。切れたので、じゃあわらわら、バッテリー終わった。よう、マブチモーターは今もある。もう棒読みいらない。バッテリー、じゃあここまで、放送ここまでで、恐れ山に登り終わったところでちょっと枠取って、その後また登んなきゃいけないんですよね。まあ恐れ山に着いたら、まあ3時間後になるかどうか。今何時？12時半か。15時目標。恐れ山15時目標。では行ってきます。じゃあ、ありがとうございました。じゃあ、どっちか。じゃあ、GoPro もここで。